皆さんこんにちは、 SE プラスの山田です。このラジオは IT 教育会社の SE プラスが旬な IT のトピックや人材育成を中心に個人の見解をほのぼのと語るラジオです。このラジということで、今回も寺井さんよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。11回目ということで、11ですね。11ですね。サッカーっぽいですね。ベスト11。はい、サッカー何人でやるか知ってますか？11人です。これは間違えないですよ、さすがに。だって手使っていい人何人でしたか？1人です。なんていうのか知ってます？ゴールキーパーです。サッカーは結構詳しいですよ、私。オフサイド知ってるんですか？わかります、わかります。ちょっと簡単にオフサイドオフサイドはそのゴールがあって、はい、ちょっと難しいんでぜひちょっとインターネットの方でオフサイドと調べてみてください。お願いします。はい、今日は何かありますか？今日のフリートークは、あの前回覚えてます？フリートークって言っちゃうんですね、もうね。確かにそうですね、ちょっとまあ今回の、はい、はい、前回、はい、国内のおすすめの旅行先やったじゃないですか。はいはい、はい、じゃあ海外はどうなんだっていうお声がちょっときまして。あったんですか？はい、本当かなありがたいですね、でもそれはね、はい、一番良かった海外旅行先を、うん、ちょっとプレゼンしていかないかなっていう。なるほどね。はい、うん、山田さんどうですか、今まで。僕が今まで一番良かったところ。はい、まあそんな海外旅行も多くは行ってないんでね、私は。はいはい、はい、まあその中で、あの新婚旅行で行ったモルディブじゃないですか、やっぱり。いや憧れますよね、モルディブ。良かったですよ。めちゃめちゃ行ってみたいですけど、魅力を実際に行った上で教えて。まあ、モルディブって、はい、あのまあ、本当にこれまたいろいろありまして、モルディブということを説明すると、モルディブってなんかあのなんて言うんだろうな、あの島になってるんですよ。いろんなものが、いろんなものがっていうか、そのたくさんの島があって、でそこでその一つの島で、はいはい、あのホテルが一個みたいな形で。あ、じゃあその一つ一つの島をホテルがもう買っちゃってるって感じなんですか？そうです、買ってる。まあ、高級なあのホテルが買ってるところもあれば、リーズナブルなところもあるって形なので、はいはい、そのまあ、あの僕が喋るそのモルディブっていうのが、あのどのモルディブもイコールにはならないっていう難しいところなんですけどいやー、なるほど。まあ、でも前回も話したんですけど、はい、海は平等なんですよ。出ました。はい、なんで海はまあひたすら綺麗という確かに囲まれてますもんね、はい、同じ島国で。そうだから、まあ綺麗なだけで、でも結局そこで、何マリンスポーツやるのか、はい、ゆっくりするのか、うんうん、美味しいご飯食べるのか、はい、お酒飲むのかとかっていうのは、まあ、それ一つそれぞれ違うので、はい、難しいですよね、そのモルディブのいいところっていうのは。たまたま僕が行ったところは本当にいい、あの人、そのスタッフの人たちも非常に良くて、はい、で、まあ、プールとかもあったりしたので。めちゃくちゃいいですね。海を見ながらプール入るってめっちゃなんか贅沢じゃないですか。そうです、そうです、そうです、うんうん、まあ、海かプールから海見えたかな、なんかあの音楽とか流れてたりして、あ、ちょっとパーリーな感じですね。ちょっとね、雰囲気的にいいところがあってで、まあ、それ以外にはその自分の部屋からこうその海にもちろん行けたりする。めっちゃいいですね。もう行きたいですわ。そうですね、一回。でもやっぱり、若いうちにというか、その子供ができたりすると、うん、まあ、モルディブも一回そのマレーっていう、あの首都かな、首都だったかな、はいはい、そこに一回来て、そこからまた移動するんですよ、各島に。マレーまでは一本で行きます、直通で。いや、行けないじゃないですか。今は行けるのか分かんないですけど、どっかで僕は乗り換えましたね、シンガポールかな。なるほど、はい、じゃあ確かにお子さんいるとちょっと大変かもしれないですね。そうそう、なんか乗り換えのところが、うんうん、あのうまくいかないと、まあ、シンガポールでも乗り換えますし、マレー、その首都でも乗り換えるし、はいはい、首都なのかな、モルディブってでも国なのかな確かにちょっと分かんないですけどね。はい、すいません、そんなところですね。モルディブは非常にいいと思いますよ。ちょっと行ってみたいです。綺麗なんで、沖縄と一緒ですね。でもね、確かにもう海がとりあえず本当好きなんだろうなっていうのはリスナーの皆さんに伝わってるんじゃないかなってそうですね、海が平等なんで、しかも横浜に住んでるじゃないですか。はい、もうね、あ、港ですね、港近い。どこにでも海があるみたいな、山田さんの行く場所、行く場所に。どこでもいいですよね、海は平等だったら横浜でいいじゃないかな。本当に確かに沖縄の方が綺麗だし、モルディブの方が綺麗だから、あ、横浜屋に比べると。うん、はい、ありますか寺井さんおすすめは。私は
そうですね、直近で行ったニュージーランドがめちゃめちゃ良かったですね。まあドイツと迷ったんですけどね、留学行ってたんで。あ、そうなんですね。そうなんですよ。ニュージーランド何がいいんですか、ちょっと一言で。一言、はい、自然です。うん、牛がいるんですか。いや、羊です。羊がたくさんいるんですか。ニュージーといったら、はい、人口、人よりも羊の数が多いで有名なんですよ。へえ。で、本当だったなって感じです。それは本当でした。あ、なるほど。この目で確かめて。あ、その羊が好きなんでしたっけ。羊は、まあ、食べるのが好きですね。あ、ジンギスカン。ラム肉大好きで、しっかりと新鮮なラム肉食べたし、うん、でもニュージーランドも島国、あと本当にこの海好きな山田さんにぴったりですよ。うん、海見えるし、美味しいサーモンもあるし、うん、珍しい動物も、それこそ野生のオットセイとか、ペンギンとかも見れたりするんで。なるほど、おすすめと。おすすめです。わかりました。はい、ニュージーランド直通があるんですか。あ、オークランドっていう、ニュージーランドって北の島と南の島に分かれてるんですけど、はい、北のオークランドっていう首都には直通できます。うん、南の方がどっちかというと自然が多くって。なるほど。はい、北は都会ですね。多分、でもあのロード・オブ・ザ・リングのロケした場所とかは北にあります。そうなんですね。はい、聞いてない情報です。すいません、追加情報をさらっと。はい、はい、ありがとうございます。ということで、そろそろお時間ですか。本題に、すいません、本題に移る前にね、終わっちゃあかんですね。あ、はい、本題、今日は何ですか。今日のテーマはですね、パートナー企業が語る南葛 SC の魅力といったテーマになります。イレブンだからですか。そうです、もう最初から伏線があったんですね。なるほどね。はい。で、あの SE プラスではですね、この関東一部リーグに所属している南葛 SC さんのパートナーをさせていただいておりまして、うん、まあ、今回はそのまあ、もともと実は山田さんがきっかけというか、山田さんが言い出しっぺで南葛 SC 言い出しっぺってすごい旗持ち、旗振って南葛 SC さんとまあパートナーを組んだっていう経緯もあるので、はい、その南葛 SC さんの魅力をちょっと山田さんに聞いていきたいなっていうのは。なるほど、はい、今日ですね。魅力ですか。はい、まあ、魅力たくさんあるんですけど。そうですよね。まず一つ目は、はい、あのまあ、関東一部リーグっていうことで、はい、あの南葛 SC はまあ J リーグ、うん、まあ、直近ですと JFL っていうところなんですけど、はい、をまず目指していて、最終的にはまあ J リーグっていうところを目指してるんですけど、はい、J リーグっていうのが今 J1 から J3 まであって、うん、でそこの一つ下に JFL っていうのがあって、はい、そこの一つ下に関東一部リーグっていうのが今あるので、はい、まあ、上から数えるとまあ5 J5 というか5部相当のところに南葛 SC がいるんですけども、はい、まあ、本当に本気であの J リーグを目指しているチームであると。なるほど。いうのは一つ魅力的かなと。で、そのなんていうんですかね、やっぱスポーツを応援するときに、はい、やっぱその夢が大きいと応援する側も結構楽しいっていうのがありまして。それは確かにありそうですね。だもし、来年 JFL 行ったら、はい、次は J3 に挑戦、次の年にできるのかもしれないとか、うんうん、まあ、そういったところをいろいろ考えるっていうのは応援する側としてはすごい面白いんですよ。はいはい、そうですよね。まあ、かんない、一緒にのし上がっていこうみたいな、自分が。そう、アイドルとかもそうですもんね。あ、そうそう、応援するね、アイドルとか今も結構流行ってるかもしれないですけど、はい、そうだから、そういう風に、まあ、もちろんね、J リーグ、すでに J リーグにいるチームっていうのも目標があって、はい、あの J1 昇格、まあ、うん、我々もう一つ栃木 SC というあのクラブチームもパートナーさせていただいてますけど、はい、J1 昇格を目指したりとかっていうのもあるんですけど、うんうん、あの特に南葛というのは今あの関東一部というところからこう J リーグ、葛飾から J リーグをっていうところでやっているので、なんかそういうところを目指しているっていうのは非常にこう応援しがいがあるチームなのかなというところはありますね。なるほど、確かに。はい、他の魅力もお聞きしていいですか。そうですね、ちょっと足りないですか。まだ足りないってことであれば、まあ、これは実際、パートナーになってすごい感じていることなんですけど、はい、あの選手社員という人たちが存在していて、選手社員、選手社員ですね、はいはい、あのこの人たちはあの普段は南葛 SC の、 あの社員として働いていて、はい、かつあの選手としても、うんうん、あの活躍しているっていう人たちなんですね。珍しいですよね、そういう。そうですね、まあ、でも他のところがあるのかっていうのはちょっと僕も分からないんですけど、あの確かに知らないだけで。そう、実際に、まあ、こう今パートナーやらせていただいて、この人たちっていうのがとてもこうパートナー企業にとても身近に感じられるっていうことがあっ
て、はい、でまあ、応援に行ったりするとこの人たちがこう実際に物を物販をしてたりだとか、はい、運営に携わっているんですね。まあ、距離が本当に近いですよね。そうなんですよ、うんうん、で実際やっぱその人たちも試合には出る人たちで、はい、試合に出る時もありますし、うん、まあ、そのメンバー入りっていうのは人数が限られてますので、はい、まあ、いろいろ戦略の事情も含めて今回はメンバーに入ってないっていう人たちが実際には私たちの近くでこう物販であったりだとか、あとはそのこの前少し見たのはパートナー企業の人の出しているブースのお手伝いとかもしてたので、はい、めちゃめちゃそれパートナー企業からしたら、そうですね、ありがたいというか嬉しいですよね、はい、なのですごいそういうものはなんかこう身近にチームを感じられるので魅力だなっていう。ファミリー感ですね。ファミリー感ありますね、うん、だ実際に試合見に行けば本当にすぐ近くにいるので、はい、これはねぜひパートナー企業とは関係なく普通の人も選手はそばに物を売って物販してますので、うん、見に行ってもらいたいなと思います。はい、はい、まあ、あとはその選手のつながりでいうと日本代表の人がいたりだとか J リーグ経験者の人たちっていうのがいて、はい、なのでもちろん社会人リーグというところに今いるんですけれども本当にもうプロ経験されている選手とか、はい、日本代表のね選手っていうのもいるのでそういうことも一つの魅力になるかなと。はい、確かに稲本選手とか今野選手とか、あ、そうですそうですそうです、ね、有名な、ね、選手がいて関口選手とかも日本代表、はいはい、あとはやっぱキャプテン翼っていうところキャプテン翼 の, 高橋先生がオーナーっていうところがありますので、はい、キャプテン翼 の,、まあまあ、ロゴじゃないですけど、うん、そういったところも 見れますし、あとは試合前にキャプテン翼の音楽が流れたりとかっていうのもあるので、お高まりますねそれは。そうです、だから、うんうん、まあ、キャプテン翼って昔から本当にやってるので、はい、年齢が上の人っていうのもすごい楽しめるというチームですかね。はい、いやめちゃめちゃ胸が熱くなりましたね。胸熱くなりました。熱くなりました、はい、今すぐにちょっと行きたくなっちゃいましたね。今すぐに、はい、まあ、この後は私別に南葛 SC の人じゃないので宣伝をするのはあれかもしれないですけど前者っていう、はいはい、正式名称なんだっけな、社会人 の, 一応決めるトーナメントみたいなのもあったりして、あとは関東一部リーグ そのリーグ戦とか、まあ、負けられない試合がかなり続いていくので、まあ、我々パートナーとしても応援をしていかなきゃいけないなと今思っているところなので、はいはい、ぜひ SE プラスも 一丸となって、そうですね、はいはい、応援していきたいですね。はい、応援していきたいなと思います。はい、今ご紹介をさせていただいた南葛 SC さんなんですけれども、SE プラスの IT 教育チャンネルという公式 YouTube の中で、ね、うんうん、出演してコラボをさせていただいているんですよね。 そうですね、はい、そこではビジネスマナー王決定戦ということで、うん、南葛 SC の選手社員の皆様に来ていただいて、さまざまなビジネスマナーのミッションにチャレンジをしていただいて、一番ビジネス力がある選手をこう決めるっていうような企画をさせていただいたので、うん、はい、興味のある方はぜひ SE プラスの IT 教育チャンネル内で見ていただければと思います。はい、また SE プラスでは、定額制の IT 研修 SE カレッジもやっておりますので、ご興味のある方は SE カレッジで調べてみてください。はい、はい、それではまた次回の収録で次回の放送でお会いしましょうすいません最後に噛んでしまって、はい、ではさようなら。さようなら。